何これ、あ、パッキンか。これね、こないなってんの。ああ、いってる。これや。これですわ。これは大丈夫そうやね。これも大丈夫。ゴリゴリ言ってるね。これもまあ変えた方がいいのかな。やっぱベアリングやった。めっちゃいいねこれ。これでもこれ走れるんちゃうこれやっぱり一周できるやろね。坂道登れるんだよ。めっちゃ可愛いこれ。あれも可愛い。めっちゃンバーもすげえ可愛い。生意気に水で。すごいな。日本食。ね。